メリア、君はこの後どうするの？そなたたちに借りを返したい。エルト会の案内をさせてくれないか。本当？助かるよ。だが一口にエルト海といっても広い海だぞ。エルト海のどこへ行くのだ？巨神の頭の近くにそびえ立つ黒い塔、ビジョンで見た光景なんだ。僕はそこに行かなきゃならない。黒い塔、これは探すとかそういった次元の話ではないな。メリアでも見当はつかない？逆だ。巨神の頭部、そしてその近くにそびえる黒い塔、そんなものはエルト界に二つとない。知っているのね、シルク。そなたの見たというのは監獄塔だ。監獄塔って以前ディクソンさんが言ってたやつ？うん。メリア、そこに行ったことはあるのか？行ったことはない。だが知ってはいる。監獄塔は封印の地だ。直居がなければ立ち入ることはできない。直居ね。つまりは誰かからそれを賜るってことか。エルト界にはハイエンターの治める広告があるって話を聞いたことがある。もしかするとそこの。ホムスにしては詳しいな。直居？広告？なんだそりゃ。直居とは偉い人の許可。広告ってことは納めているのは多分公使ね。つまり公使の許しが必要ってこと。公使ってのは偉いのか？俺たちホムスが今のコロニー制を取るはるか昔、王族とか皇族とかそういった連中が統治権を持った時代があった。今でいうコロニーの監督官みたいなもんさ。権限はより大きなものだろうがな。おお、なるほどな。やっぱダンバンはすげえや。物知りだわ。ちょっと、今のは普通にスクールで習うホムスの歴史よ。ま、俺真面目に聞いてなかったし。あー、早く会ってみてえな、そのハイエンターとやらに。まったく、あなたって人は。まずはコートに行かねばならぬな。そう簡単に会えるもんかね、公主さんってのは。私は案内すると約束した。約束は果たす。メリア、そっちは？エルト海への近道だ。なんだこれ。みんな早く乗るもん。エルト海へ出発するもん。乗れって本気かよ。おい、恐れることはない。この流れに乗ればすぐにエルト海だ。